まりました乃木坂工事中司会のバナナマンです。よろしくお願いします。そしてそして乃木坂ちゃんです。せーの、今日は椅子がない。今日やる企画、日村さんお願いします。乃木坂ソングマスター。まもなくデビュー11周年を迎える乃木坂46は現在250曲以上の持ち歌が存在。ということで今回はメンバーなら知ってて当然の楽曲をいろんな角度で切り取ったクイズで出題。メンバーは個人戦、そしておなじみバナナマンも2人でチームとして参加。最もポイントを稼いだ人を乃木坂ソングマスターに認定します。我々がじゃあソングマスターになっちゃった可能性が非常に高いですよね。あの乃木坂ソングマスターは取りに行きますから、でですね、今回進行とか出題とか、あちらにですね、久保、そうなんです、今回私たち4人が乃木坂楽曲選抜として、楽曲選抜、なんかかっこいい選抜ですね。そんなのある。多分こちら側にいっちゃうと私たちが圧勝してしまうということになりまして、久保は強いけど他のメンバー強いのなんかだ、まあ確かに久保がいないっていうのはかなりいいよ、林なんて知らねえだろう何もすごい当たりが強い。大丈夫ですよね。知ってます。知ってんの。田村も知ってんの。知ってます。知らない。そっち来たらバカになっちゃう。坂口なんかも本当何も知らないだろう。知ってます。知ってますが言っちゃいけないの。そっち久保なんて楽曲選抜だし、大河女優ですよ。ありがとうございます。すごいね。いやいや、そんな家康役をやるんだから。あ、違います、びっくりしちゃった。違います。でも俺たち裏でせっかくグルメやってから完全ライバルだった。そうだね。そうだね。せっかくグルメ見てください。そう、お願いします。テレ東をつけながらね。テレ東をつけながら。テレ東を消すことはないんだ。そう、テレ東を消すということは死んだ時に初めてテレ東を消す。そうだよ。ヒントで当てろ、何の曲。よいしょ。まずは楽曲選抜が出題するさまざまなヒントから曲名を当てるクイズ。最初のヒントで答えられたら10ポイント。早く答えられるほど高得点をゲットできます。今回あの回答権得られた方以外の方は一度伏せていただけます。で見えない状態で発表をしていただき、はい、私の合図があるまで絶対に声を上げないように。なるほど。はい、まあバンバが行くとその曲がどんどん消されるからね。そうなんですよ。そっか。最初のヒントは絵です。ここで絵だけで当てると10ポイント獲得なので頑張っていただきたいと思います。やべえやつの絵だ。やべえやつが描く絵だ。ほら、坂口はどんなイラストで曲を表現するのか。ではヒントお願いします。はい、さあ分かった方、早押しですよ。早押しですよ皆さん。なんだこれ。皆さん早押しですよ。皆さん早押しなんだ。お、では皆さんあの顔伏せていただいて。はい。あの、ああ、あ違うか。お、お、では皆さん顔伏せてください。毎回厳密。なんだ、めんどくせえな。ああ、違う。お、どうぞ。残念。伏せて。ちょっと、皆さん顔伏せてください。顔伏せてください。今日ずっと伏せてることになるんじゃないか。いや、ちょっと。残念。押した俺。はい、マラツさん。はい。残念。ちょっと一回さ、一回絵をもう一回見せてくれ。確かに。なんだこれ。顔なのかな、あれ。お、やりました。どうぞ。じゃあ、あやめちゃん、どうぞ。うわ、え、待って、ラッキーが、終わったラスト。じゃあ、日村さん行っていい？お願いします。残念。よかった。多分さ、クスクス笑いが起きてたら同じ曲をみんな出てたんだろうな。なるほど。あの絵で5連続ぐらいみんな同じ。マジで？あ、そうなんだ。すごいしました。1個目はみんな当たんなかったのね。当たんなかった。ちょっと待って、これ顔伏せてる時間長くて絵が見えない。
第2ヒントは曲の一部を切り取ったハミング3音符。ハミングは結構わかんじゃん。これ多分分かったらすぐピンとくると思うので、うん、ではヒントお願いします。ふんふんふん、皆さんお答えください。ヒントした人もいそうな3音だけで当てていきましょう。はい、すいません。はい、これどこのふんふんふんですか。あ、それが分かんないっていうヒントになってます。お、おめでとう。やった。日村さんどうぞ。これ自信あるよ。あ、違った。どれだ。山下、皆さん顔伏せてくださいね。残念。お、設楽さん当ててください。違います。違う、違う。マラツさん、違います。もう一回聞きたいんだけど。この後に続くのが分かれば。確かに。ゆなちゃん、当たんない。なんだろう。設楽さん最後にいきますか。違うんかい。ということで第2ヒントここまでになります。え、むずい。え、むずいよ。このクイズ一番むずいんじゃないですか。次でじゃあ当てに行ってもらおうと思います。第3ヒントは英単語。久保が選んだのはキング。あ、皆さん顔伏せてください。あるか。終わったよ、終わったよ。誰が当てたかもこうやってると分かんないっていう。喜びもできないんだよ。これはもう牡蠣には当ててほしかったよな。くそ、ピンときてない。え、正解は君に叱られたでした。ポーズの王冠のポーズから。すごくない。俺一番に当てたんだよ。すごいな。王冠のポーズだからか。あの振り付けでなんかこうやってるの印象的だもんね。あの曲でも思うと坂口の絵もそうか。確かに絵見たい。ちょっともう頭の上に光ってるから。あ、叱られた。違うか。あのハミングってどこの部分。 A メロの頭ですね。ちょっと歌ってそこ。のフフフです。あ、そんな、なんとなくわかるわ。難しい、難しい。第2問、最初のヒントはですね、表情に。表情でわかるもんかね。これは取ったらでかいよ。田村は表情だけでどう表すのか。それではヒントお願いします。なんだ。かわいい、上手。え、梅どうぞ。え、違うかな。違う、違いますか。お、真夏さん、はい、あれ、違います。あ、違うか。やんちゃん、どうぞ。違います。あやねさん、どうぞ。あ、違いますね。山下、どうぞ。あ、違う。当たりそう、当たりそう。ニュアンス似てます。みきちゃん、一人ぐらい当てれそう。お、設楽さん、どうぞ。残念、違います。むずい、むずすぎるよ。なんだこの問題。でも、みんな何書いたんだ。しかも他の人の見たいよ。でもね、すごいなんかみんなニュアンスがちょっと同じ感じで伝わってました、私の伝えたいことが。当たりそうだった。当たりそうでした、今の。そうそう。続いてのヒントは英単語。ここで正解なるか。これでいける人多いと思いますよ。ではヒントお願いします。はい、お書きください。え、みんな早押しでございます。走りが悪くなった。お、顔伏せてくださいね。皆さん、輪っか。残念。輪っか。お、あやめちゃん、どうぞ。違います。一人ぐらいここで抜けてほしいと思います。山下、どうぞ。違う。あ、確かに違いますね。私の表情と離れつつありますね。確かに、うん、さっきの眉の表情は覚えておいた方がいいです、うん。ここまで正解にはたどり着けず、2
2つのヒントも踏まえて第3ヒントは久保のハミング3音符。わかんないけど、皆さん顔伏せてくださいね。梅どうぞ。残念、違います。設楽さん。違うんかい。ゆみきちゃん。残念。なんで原さん。なんでこれ。残念、違います。お、つきました。ニュアンス、これニュアンスよ、ニュアンスよ。違う。もう一回聞きたいんだけど。全然違う。違う。あれ？お、あやねさん。正解。何？難しい。ってなんだ？何？正解はロマンティックイカ焼きでした。イカミールか。思ったんだよな、ちょっと。イカミールね。最初の表情は何なんだろう。どうなんだろう。あのロマンティックな表情です。あ、分かんねえよこれ。むずいけど当てたら嬉しいな。悔しいな。いけたな。リングか。この後ミラクル回答連発。決めた。手探り状態の新クイズ、ルールを若干変更します。ここから顔伏せないで OK です。なんで、ね、なので。じゃあ正解出たらこれは終わりだね。第3問、最初のヒントは林の表情。当ててな、表情で取りたいな。表情行こう、俺も表情行こう。ヒントお願いします。は？うまい。え、うまい。うまい。なんだろう。残念、もう表情。お、あやめさん。お、無限にも行ったなと思った。出ました。マジか、当てられた。10ポイント。なんで？アスカさんの表情ですよね。そうです。すごい。分かった。アスカさんの表情。めっちゃ似てた。さすがモノマネ。ライブでよくやる一番最後の。最後照れてるアスカさん。やべえ、こんなの絶対取れねえよ。すごいこれ。気持ちいいな、これ取ったら。え、ここ10ポイント？ここ10ポイント獲得です。でかいよ。続く第4問は新ヒント、漢字一文字で表現。お書きください。お、設楽さん。あ、そんなことはしない。これはありえないですよ。だからそれはやってないですよ。それはないんだ。梅どうぞ。残念。ゆなちゃんどうぞ。美なんてな。美？何を綺麗と思うかですよね。そうだね。何を綺麗と思うか。美？あやねさん。失恋を掃除に。はあ、綺麗だからか、掃除か。漢字で正解は出ず。続いては再び画伯が登場。絵か。絵か。坂口か。坂口か。絵か。理解すればいいんだな。ではヒントお願いします。はい。え、うまい。うまい。あ、タオル振ってんな。嬉しい。正解。山下なんでわかんない。え、タオル。すげえ。タオル振るんだっけ。わかった。これって白石のソロ曲だから B なんだ。白石だからね。これはさっきの絵より分かりやすかった。ああ、よかったですね。うまいって言ってたもんね。まあさっきのに比べたら伝わるけど。やべ、山下超得点すごいね。確かに。山下高得点連取で圧倒的リード。続く第5問は英単語ヒントから。じゃん。スロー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 。お書きください。来たね。木村さんどうぞ。これは来たよ。これ当てたわ。ナイス。やったー。すごい。カタツムリがゆっくりだから。すごい。いいね。
一個取れた。これは気持ちいいね。これは嬉しい。え、ゆめきもそうだった。私せっかちなあがたずむり感じた。あーちゃん、腰負けたんだな。うわ、悔しいね、これは。これでかいよ、10取れたのと取れないの。もう日村さんがいなくなってほしくはないけど。そんな寂しいことない。そんなこと言うなよ。日村さんがいなくなってほしい。でも、なんだろう、なんかとてつもなく面白いな。答えられると気持ちいい。まさかのバナナマン大健闘で、戦いはイントロ大熱戦の後半へ。本日は乃木坂46 32枚目シングルの選抜メンバーを発表します。新しいシングルが発売されるたび、その楽曲のパフォーマンスを行うメンバーが選抜される乃木坂46。今回のフォーメーションはこちら。センターは2人体制のダブルセンター。まずは3列目、柴田優奈。続いて名前を呼ばれたのは佐藤理香。4期生佐藤理香が初の選抜入り。私はやっぱり昔から乃木坂が好きで憧れてたので、先輩と一緒に活動するのが夢だったのに、それが叶わないことが毎回悔しくて、でもやっぱり選抜じゃない気持ちもすごい分かるので、その気持ちを忘れずに、もっともっと今まで以上に頑張りたいと思うので、温かく見守ってもらえたら嬉しいです。3列目、続いては弓木奈緒。神奈川沙耶。岩本蓮香。早川セイラ。続いて名前を呼ばれたのは伊予木真央。5期生から伊予木が初の選抜入り。やっぱりこう憧れの場所だったのですごく嬉しいんですけど、そこにこう自分が入ったら浮いちゃうかなとか、新人だからその先輩に引っ張ってもらうっていうのももちろんあるんですけど、それだけでこう、それだけの5期生じゃダメだなって思うので、自分らしく自分のペースでではあるんですけど、頑張りたいなと思います。続いて名前を呼ばれたのは一ノ瀬美久。続いても5期生一ノ瀬が初の選抜入り。なんでだろうっていう部分が大きすぎて、まだなんていうんだろう、先輩方とレベルが違うというか、こんな風になりたいなっては思うんですけど、自分がそこに並べるレベルもないし、ファンの方が受け入れてくれるのかがやっぱり心配だなって思いますね。3列目、最後に呼ばれたのは松尾美優。4期生松尾が初の選抜入り。呼ばれるって思っていなくて、正直びっくりしたのが一番強いんですけど、前回のアンダーライムの期間で自分の嫌いな自分の部分も先輩方とか同期とかがすごく受け入れてくださったので、自信がついた期間で、その気持ちと感謝を忘れないで頑張りたいです。続いて2列目、最初に名前を呼ばれたのは川崎さくら。川崎が5期生3人目となる初選抜メンバーに。本当に呼ばれると思ってなくて、呼ばれた時の記憶がなくて、返事をした記憶もなくて、頭が真っ白っていうような状態です。今は本当に全てにおいてまだ実力も
何もない自分に不安でいっぱいなんですけど、このシングルを終えた時には少しでも選抜にふさわしい人になれているように頑張りたいです。続いて名前を呼ばれたのは菅原さつき。5期生菅原が初の選抜メンバー入り。なんかまだどうなるのかが分からないというか、なんか想像がつかないというか、どうしたらいいんだろうっていう気持ちなんですけど、グラップに少しでも力になりたいなっていうのはずっとあるので、なんかとにかく頑張りますしか言えない。2列目続いては筒井あやめ、田村まゆ、梅澤美波、与田祐希、そして2列目最後に呼ばれたのは井上凪。5期生の井上が初の選抜メンバー入り。感情を一つに絞るのが難しいんですけど、やっぱ今までこう5期生として1年間活動してきて、その結果がこういう風な形になって、こう嬉しい気持ちもありますし、なんか周りのみんながどんどんこうできるようになってるのとかをこう見てて、最初同じスタートだったはずなのに、なんかうまく例えばコメントできないとか、こう面白いことも言えないし、なんて言うんだろう、自分に何ができるんだろうってずっとこうもがいてた1年だったから、この選抜期間で自分で自分を見せられるべきをこう探したいなってすごい思います。最後は1列目、遠藤さくら、牡蠣はるか、そして32枚目シングルのセンターは山下美月と久保しおりです。3期生山下と久保がダブルセンターに。信じられない気持ちが大きいですね。目指してやってきた場所ではあったんですけど、それが正解なのかも分からなかったですし、6年間ずっと山下に追いつかなきゃっていう気持ちで活動してた部分はあったので、自分にとっては初めてのセンターなので、それが山下とっていうのはすごく嬉しいなって思います。また新しい乃木坂だけど、これも乃木坂だなって思ってもらえるようなシングルにしていけるように、後悔のないように頑張りたいなと思います。この1期生がなくなって一番最初のシングルなので、私たちが今まで先輩方がしてくださっていたみたいに前に立って、ちゃんといろんな飛んでくる矢を受け止めながら、乃木坂をちゃんとこう背負っていくシングルにしなきゃなっていう気持ちはすごく強くて、でもやっぱ前回は自分のことでもういっぱいいっぱいになっちゃったので、今回はちゃんと自分のことも頑張りつつ、全体もちゃんと見て、新しい乃木坂をいい形に私と久保で作っていきたいなっていう気持ちでいます。乃木坂新章突入、新たに芽生えたつぼみはどんな花を咲かせるのか。タイトル出てこない、メンバーのタイトルが出てこない。間違えた時のなんかピラニアの餌食うみたいなさ全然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 。秋元真夏卒業記念写真集が2月21日発売。横浜アリーナライブ即売会場購入特典が決定。バースデーライブの配信視聴チケット販売中。久保しおりです。くじ引きます。
センブリ茶。あ、いけそう。いきます。